こんにちは、西陣織浅葱美術館です。今回は江戸時代初期、徳川将軍家の御用絵師であった加納探幽が描いたとされる京都妙心寺八塔の重要文化財雲龍図を精緻な織技術で掛け軸に表現した作品をご紹介します。室町時代後期から幕末明治まで続いた加納派、その400年の歴史の中でも希代の天才絵師であり、祖父の加納永徳の再来と言われた加納探幽は、天下太平の世となった江戸時代にふさわしい新しい時代様式を作り上げました。幼い頃より絵の才能の片鱗を見せ、11歳の時に徳川家康に謁見し、京から江戸に召され、なんと16歳の若さで幕府の御用絵師となります。勝者探麗と評される余白を存分に生かし、昭和と史上のある独自の美の世界探幽様式を確立し、江戸城、二条城、名古屋城の障壁画制作などの工技御用のほか、南禅寺、妙心寺、大徳寺などの大寺院障壁画などを手掛け、御用絵師として加納派一族の地位を不動のものとしました。制作活動の一つでもある妙心寺は、全国に数千の末寺を持つ臨済宗妙心寺派の大本山です。雲龍図は妙心寺の開山寒山恵元の300年期を記念して、江戸前期1656年の八塔建立の際、探幽55歳の時に8年の歳月をかけて描かれました。直径12メートルの天井画は八方睨みの龍の名でよく知られていますね。そしてこの掛け軸の龍は、まるで命を吹き込まれ天井画より抜け出し、渦巻く雲に乗り、縦が強調された構図で探幽の世界をさらに広げています。極彩の純プラチナ箔を全体に織り込み、強い風と水しぶきを巻き上げている様子を表し、雲をつかむ前足の爪にはさらにプラチナ箔を強調し、龍の強靭さと躍動感を表現しています。またこちらを睨みつける目と勇ましい縦髪には、金箔を使うことにより嵐の中の雷のような、まさに聖獣たる崇高さを感じさせます。西陣織浅葱美術館の八方睨みの龍をぜひご堪能ください。最後までご視聴ありがとうございました。